つだけはやめとけ。生きてやがった。黒ひげが解き放ったレベル6の囚人の中に赤の覇者レッドフィールドがいただ。レッドフィールド、ああ昔白ひげやロジャーととも渡り合っていたということだ。出迎えには仲間などおらん。ただと一人だな。言ってた約束の島ってのは、あ、間違いねえ、あの島だ。パトさん、短い間でしたが、あなたとの旅もこれで終わりですね。ああ、釣り上げたお礼の恩も忘れんなよ。鍋にされる前に止めた私への恩もね。ヌキ、チョッパー、辛いだろうが弟に別れの挨拶。俺はタヌキじゃねえ。どうしたのルフィ、なんだかとても嬉しそうね。匂いだ、あの島からものすげえ冒険の匂いがする。ものすげえ冒険か、たまにはタヌキも助けてみるもんだな。ヌキキ、恩返しになるか。ああなるか。引き返すぞフランキー。サンディ、海賊弁当大盛り。打ち水なんと不意打ちたいいただけねえな。殺すぞ白髪染め。ジェヘヘヘ、俺はやはり天に選ばれた存在のようだ。再びこうしてお前ら下等生物への復讐の機会を得たのだからな。ホーディー、いや、新たな戦線の始まりだ。戦線は終わらせねえぞ麦わら。お前は魚人島へは帰れねえ。なんだと。ここで俺たちが倒す。さすがだな。王になるのさ、海賊の王にな。海賊王になるのは俺だ。貴様の心はまっすぐすぎる。てめえ、うりゃ。揃いも揃って期待外れだな。ここで殺しておくか。やめてくれよヤバ。
殺す必要はねえだろ。こっちに来い、パト。目的を達成するには情けも甘さも捨てねばならん。よく来たな、麦わら。今度こそ私は黄金の大鐘楼を手に再びフェアリーバースへと。ここにも黄金の鐘があるのか。あれは絶対に渡さねえぞ、エネル。ちょっと、ここにある金もあいつもレッドが買えた。たとえ偽物だとしても目の前で金が奪われるの分かってるわよ。そんなの金もエネルも。その金は渡さねえ。お前たちには初めから全力で行こう。2億ボルトアボル。行け、聖怪人ども。いやー我は負けぬ。我は神なり。いや、そうぞ。嘘。ゴムゴムのエレファントガン。下が雲じゃなければ死んでいたかもしれんって。私もう死んでました。よほほほほほ。おやぼ、ここも空振りだ。どうだニコロビン、我の元で身の捜索を手伝わないか。それなりの見返りは約束するが。働くわけねえだろ。ヒガンテスコモード。サチ君、あれは。ロビン、忘れていたよ。すでに働いてもらっていたんだった。最近物忘れが激しくてな。では行こうかニコロビン。え、待ってたぜ、ルフィ。ち、やっぱこういうことかよ。戦わないってわけにはいかないのよね。ああ。下がってて、ルフィ。ここは私たちが。いや、俺がやる。あ、でも。やるって言ってんだ。やらせてやる。あいつはエースじゃねえ。行くぞ、ルフィ。ここにはもうレッドのおっさんはいねえみてえだな。よくわかんねえけど、こいつルフィの大事なやつなんだろう。なんでそんなやつと本気で戦えるんだ。大事だからよ。大事だから本気で戦ったのよ、あいつは。大事だから戦う。人のことよりてめえはどうなんだ。大事なやつの隣を奪われたままでいいのか。親分の隣。お前らは親分を知らねえからそんなことが言えるんだ。ああ、知らねえ。この中であいつを知ってるのはお前だけだ。まあ、よく来たな、麦わらの一味。か
サバメ、この顔を忘れ。ああ、ルフィ。ああ、さあ今こそ思い出せ、あの地獄の2年間を。今度は俺の手で、いや俺の足で、ナミさんを守ってみせる。飛ばすぞルフィ。頼む、ヘルメモリーズガオンシェこれから貴様らは俺の奥の手に恐れをののき、俺様が言う。もう昔の俺じゃない。ん、うん、どこ、貴様は誰かと思えば。そうだ、俺を助けてくれた奴にチートを食いしょ。なんならこの国の。お前はいつもそうだ、自分のことしか。よくて、始め。こうやら邪魔者は消えたようだな、麦わら。ああ、あの時も影から見てたんだぜ。感動的だったな、弟をかばって死ぬ兄貴。ぜやあんたね。何気にすることはねえ、奴は最初から死ぬ運命、ただそれだけのことだ。おめえに罪はねえ。お前と話すことは何もねえ。そうか、俺なりに礼を尽くして慰めたつもりだった。いいさ麦わら。になるとは予想だにせんかった。今は船長ロックスを筆頭に、若き日の神ビッグマム、カイドウ、白ひげの傷を負うのは我も同じか。やはり年は取るものではないな。簡単に餌にかかってくれたもんだな。調子こきやがってクズ野郎が。これに触れたものは残らず切断される。じゃあな。やららららら、守ってみろ。さんはエースの父親代わりで俺の恩人だ。そう来なきゃな。強くなったじゃねえか。ありがとう白ひげのおっさん。もらった命は。俺たちが今まで会ってきた奴らも
こんな風に好き勝手利用される。許せませんね。オルトシア将か。このおっさん強え。ここは俺たちに任せて。ゾロ、多少は骨の折れが相手だな。俺たちも本当に骨が折れるのは勘弁してほしいですけど。負けたら承知しねえぞ。任せた。わしが逃がすとでも、あの時とは違うって言ってるだろうが。どうよ。な、こんな野郎と組んだくらい俺の首が取れるとでも思ったのか。お前らみてえなガキが海賊王になるとは。図に乗るな麦わら。俺の下につく気がねえならもういい。二人仲よ。死ねえ。しっかりしろルフィ。目を覚ませ。俺の仲間も誰も死なせねえ。バットバットの実、モデルヴァンパイア。よし、一丁やるか。俺と一緒に世界をひっくり返さず。よし、一丁やるか。いい加減沈めよ。ギルドは崩れた。てめえら負けたんだよ。どうなっても知らねえぞ。だったら教えろよ、俺に追いってやつを。おいルフィ。いいだろう、味わうがいい。意外と細けえ動きすんじゃねえか。お前本当に強いんだな。何年ぶりだろうな。本当に読めるんだ。絶対にぶっ飛ばさなきゃならねえ。和の国のやつらはお前がいるかもしれねえからな。何年ぶりだろうな。本当に読めるんだな。でもねえんだろ。160と7たち受けた銃弾100と52発。
受けた砲弾四重と六発さりとて、その誇り高き後ろ姿には、あるいはその海賊人生に一切の逃げ傷なし。一つを捨てる。どうも。何年ぶりだろうな。本当に読めるんだな。楽しくなってきた。一生やるが。すんな、エース。俺はもう大丈夫だ。だから頼む、親分、おいらをそばにいさせてくれ。海賊王になるにはそれ相応の覚悟が。海賊王ゴールディ王者、それに最も近づいた男、金獅子の式、仏の戦後、我はようやくこいつを手に入れることができた。バッドバッドの実、モデルヴァンパイア。これで我は不死のヴァンパイアとなり、今最後の一つを捨てる。若さを吸ったのさ、ヴァンパイアの能力でな。戻ってきたぞ、若き日の力が。老いによって奪われた力が。見えるか、老いに敗れていった男たちよ。これが若さを取り戻した本来の我の姿だ。お前は許さねえ。だったら教えろよ、俺に老いってやつを。おい、ルフィ。いいだろう、味わうがいい。それを裏切る希望を打ち砕け。力がみなぎるぞ。人は老いを受け入れ、一つ一つ諦めていく。やがて訪れる死を迎え入れるため、一つ一つ。白ひげのおっさんだけじゃねえ、じいちゃんだって、レイリーだって、お前みてえに老いを言い訳にして大事なもんを諦めたりはしねえ。
大事なもんを簡単に捨てられるお前が、あのおっさんたちを超えられるわけねえだろ。絶対に仲間は捨てねえ。絶対に仲間は捨てねえ。お前が俺に勝てるわけがねえんだ。そんな理屈が通じるか。になっても体が動かなくなっても、俺は死ぬまで夢を諦めねえ。一度自分の夢を捨てたお前が勝手に他人の夢を横取りするなよ。やば。我は借り物の若さで借り物の夢を追おうとしていた。この男の言う通りだ。戻った。確かに我は諦めた。勝手に奴らに夢を託した君、貴様に預けたのは失敗だったようだな、麦わら。シッシッシッ。いいだろう、パト。一人と一匹の新たな野望の第一歩だ。我らの旗印となってもらおうか、麦わらの一味。貴様らを倒し、今一度我が名をこの世に知らしめん。すげえおっさんだな。でも負けられねえ。海賊王になるのは俺だ。今の我々にはこれが限界だ。ブランクがあってこれかよ。世の中にはたくさんいるんだな。とんでもねえクソジジイだ。今回は俺たちの勝ちだな。うん、次は負けねえからな。同じタヌキとして俺はタヌキじゃねえ。見つかってよかったわね、やりたいこと。ぬっき敵に塩を送ったこと後悔させてやるぞ。俺は親分を絶対に海賊王にしてみせるからな。そう、後悔する日を楽しみにしてるわ。あ、忘れてた。私たちから取ったもの悪用しないでよね。すげえ剣豪を手に入れたらいつでも襲ってこい。俺が許可する。いや、俺が却下する。俺様は呼び出してもいいぜ。俺ほどスーパーな変態はそうはいねえからな。あ、呼ばねえ。思い出したんですよ、あなたのこと。パトと私か。あなたのルーキー時代の愛称でしたよね、パトリック・レッドフィールド。その子は自分の名を分け与えた子供のようなもの。最初から捨てられるはずがなかったんですよ。我も驚かされたよ、貴様の変わり果てた姿にはな。鼻歌のブルーか。よっほほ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 。
海賊王になるのは俺だ。次に会った時にはこうはいかんぞ。逃げるな。しああ待ってるぞ。じゃあまたな。行っちゃったな、ヤブ。どうだったぞ、ニューゲート。貴様が未来を託し、ロジャー、お前のように麦わら帽子が似合うあの男は。